皆さんお元気ですか。市民リポーターの市村ひとみです。突然ですが皆さんは日頃から健康のためにどんな取り組みをしていますか。私は週に1、2回ダンスをしています。普段から簡単な運動をすることでいろいろな予防につながるんですよ。ということで今回は地域で取り組む介護予防についてお送りします。それじゃあチャンネル四日市スタート。こちらは阿賀田地区にある上海町大沢集会所。ここで介護予防に関する取り組みをしているって聞いたので行ってきます。地域の人たちがたくさんいますね。今回お伺いするのは市が支援している地域でお達者クラブっていう事業を終了した団体の一つなんですよ。介護予防に興味のある団体さんやですね、地域の集まりに市の職員が出向いてですね、簡単なですね、ストレッチや筋力トレーニングを紹介しています。で、最高ね、6回の教室終了後もですね、自分たちの力で介護予防活動が継続できるように支援させていますね。で、今までに市内で103箇所そういう団体さんがあります。今集まっているのは大沢長寿会の皆さん。皆さんはすでに6回の講座を受講されているんですよ。あれ、ちょっと待って、6回で終わりのはずやのに、じゃあ今は何をやってるんやろう。ですね、四日市の公式ホームページでですね、皆様の活動を紹介したりですね、あと地域でお達者クラブをですね、終了していた団体さんを集めて、情報交換会を行ったり、年に2回程度ですけども、出前講座でですね、支援をさせていただいてます。なるほど、アフターフォローもバッチリですね。介護予防は毎日毎日の積み重ねが大事です。こうやってより身近なところで健康に関わる取り組みが行われるよう支援しているんですね。さて皆さん、健康寿命というのをご存知ですか。健康寿命は介護を受けたり寝たきりになったりせず健康な日常生活を送ることができている期間のことです。日本人の平均寿命は男性およそ79歳、女性およそ86歳で世界でもトップレベルの長寿国なんですよ。でもその平均寿命と健康寿命の間には大きな差があるんです。こちらのグラフを見てください。これは男性と女性それぞれの平均寿命を表しています。これに健康寿命をくっつけるとほらこんなに差があるんです。男性はおよそ9年、女性はおよそ12年もあります。この差は大きいですよね。この期間は日常生活に支障があったり、介護が必要だったりする期間なんですって。女性で12年もあるって結構長いですよね。やっぱり長い間元気で生き生きと生活していきたいですよね。健康寿命を伸ばすために元気なうちから健康づくりに取り組むことが大切です。先ほど紹介した大沢長寿会の皆さんも日頃からさまざまな活動をしているんですって。大沢長寿会の皆さんが介護予防に取り組み出したのは平成21年頃から。介護予防に取り組む前までは近隣の神社の清掃や年1回の総会が主な活動でした。今では月に1回集まって介護予防の取り組みをしたり、グランドゴルフや手芸などをしたりと精力的に活動しているんですよ。これまだこの先も続けたいなというのは感じてます。いろんな意味でね、やっぱりわからない部分、今まで自分で感じてる以外のところで健康、自分個人かなというのがあるじゃないですか。やっぱり家で一人で閉じこもってもダメなんです、はい、で一人でなかなか続けるというのは大変なことなんでね、
でだからそれをやっぱりこういうところで出てくると、やっぱりつい釣られて、はい、いやある意味反強制的にはできますんでね、そういうので、まあ、これがいいかなと私はそれを思ってます。参加者は近所に住む高齢者の人たちが中心、毎回20人くらいで活動を行っています。簡単なストレッチやけど、じっくりやると結構体に効くわ。ストレッチはですね、まあ、体の柔軟性を高めてですね、まあ、怪我とかですね、まあ、痛みなんかをですね予防します。で、まあ、筋力トレーニングはですね、まあ、例えば生活の中で立ったり歩いたり、ね、座ったりしますよね。そういう動きの中でも筋力っていうのは必要になってきますので、まあ、それを鍛えることによってですね、健康で長生きする時間っていうのをね伸ばしていけると思います。あれ皆さん何をしてるんやろ。あ、鶴を折ってるみたいですね。しかもただの鶴じゃなくってレンズルですね。普段からこんなレンズル折られてるんですか。はい、月に一度第4土曜日の1時から2時間ぐらい集まってやっております。2度ほど阿賀田地区市民センターで行われる文化祭に出品します。こういうのも介護予防とかにはつながるんですか。がんの抗がん剤を打たれた方が、うん、鶴を折ってたら手のしびれが治ってきましたって言ってみましたので、うん、お年寄りの方もしっかり喜んで来ていただけます。さてここまで見てきて健康づくりしたいなしゃなあかんなと思った皆さん、今回は特別に家でできる簡単な体操をヘルスリーダーさんに教えてもらいます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ヘルスリーダーは市役所健康づくり課主催の養成講座を卒業した健康ボランティア、各地区市民センターで行っている生き生き教室など主に高齢者を対象として介護予防や健康づくりのお手伝いを行っているんです。依頼をすれば出張して教室を開いてくれるんですよ。まず、手を組んでいただいて後ろへ持ってっていただきます、はい、そして首の後ろを伸ばしていただきます。この時いつも10秒10個数えていただきます。ちょっとこう下げていただいて、はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、はい、ゆっくり戻してください、はい、今度は首の横を伸ばしていただきますので右手を上げていただいて耳のところへ持っていただいて、はい、ぐっと横へ傾けていただきます、はい、10個数えてください、はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。それから首の前も伸ばしていただきますので、はい、手を合わせていただいて顎の下へ持っていただいて、はい、ちょっと斜めを前を向いてください、はい、上向いてください。はい、はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。次は肩甲骨を、狭めたり広げたりしていただきます、うん、まず手を組んで前へまっすぐ伸ばしていただいて息を吐きながらおへそを見る感じで背中を丸めていただきます。次は、肩甲骨を寄せる感じにしていただきますので、うん、後ろで手を組んでいただいて、はい、ぐっと広げて胸を広げてください、はい、肩甲骨がすごく狭まってると思います。これはどんな風に効くんですか。先ほど の首の運動とともに肩こりの軽減につながると思います。次は足の運動に行きたいと思います、はい、まず、膝を抱えて、はい、ぐーっと自分の方へ押し込んでください、はいはい、これも数えてください、はい、その足をそのまま横へ向けていただいて膝の上に乗せてください、はい、足をあと大事にするために
足の裏を揉んだり、はい、指を引っ張ったり、はい、このふくらはぎ、大事なふくらはぎをよく揉んでください。ここは第二の心臓と言われまして、血液がたくさん集まっているところですので、よく揉みほぐしてください。でだんだん上の方へ揉みほぐしていただいて、足の付け根まで揉んでください、はい、ずっとお世話になる足ですので、つまずいたり高く足が上がらなくなったりしないようにしていただく運動です。簡単そうに見えて結構効きます。早速うちでやってみますね。はい、ぜひお願いします。なかなか長続きしないんですけど、続けるコツってありますか？そうですね、一人ではなかなか続かないと思いますので、健康づくりに関心のある方々が集まって、していただくといいかと思います。参加してみてどうですか？とてもね、体がね柔らかくなって、健康にいいから、はい、喜んでます。みんなでやることどうですか？楽しい、楽しいかな。毎日違う女の人が、綺麗な人がよけ来るで見れるでな。ほんでみんな化粧して若なってくれるし、あ、まあ、これは地区ぐるみでいいことやと思うよ、はい、うん。参加されてなんて変わったことありますか？そうですね、まあ、でも自分の体なりになんか柔らかいとか言われて、結構喜んでやってます。あ皆さん楽しそうにされてるんですけど、はい、ここへ起こしてもらうのはね、やっぱり楽しみの一つですね、はい、皆さんのね、普段話しない方々とこう顔を合わせて話したりしますからね、そういうなんではいいんじゃないかなと思うんですね。楽しそうにされてますもんね、みんな。そうですね、家よりは楽しくしてますよね。一人ではあまり続かない運動も、こうやってみんなでやることで楽しく継続できるんですね。さあ、テレビをご覧の皆さんも仲間で楽しく介護予防を始めてみませんか？今年度の募集は終わりましたが、これからも地域でお達者クラブは募集を続けますよ。対象団体は市内在住のおおむね65歳以上の人で構成される10人以上の団体。講座は最高6回で、月曜から金曜日の午前か午後1時間程度です。もちろん料金は無料ですよ。毎日続けられる簡単なストレッチや筋力トレーニングを教えてもらえます。詳しくは健康づくり課までお問い合わせくださいね。いかがでしたか？地域でお達者クラブのように定期的に運動できる場所があるっていいですね。介護予防って聞くと難しいイメージがあったけど、簡単な運動から始められるんですね。そして近所の身近なところで集まる場所があると参加しやすいし、一人で運動するよりもみんなでやると楽しく続けられます。皆さんも健康寿命を伸ばすために元気なうちから取り組んでくださいね。今回のきらり四日市人は、阿賀田地区で里山の保全活動に取り組んでいるグリーンパーク岡山を愛する会の皆さんです。かつて地域の憩いの場として利用されていた岡山はゴミの不法投棄場所になっていました。そこで住民たちが昔の里山を取り戻そうと立ち上がり、平成17年に岡山は市民緑地制度第1号の指定を受けました。そしてグリーンパーク岡山を愛する会を発足させ、岡山をみんなの里山へと蘇らせてきました。今では定期的な保全活動のほか、子どもたちを対象にした野外活動、自然観察会など、地域住民が憩える里山づくりに取り組んでいます。今年で10年を迎え、会員の皆さんは花と緑があふれる里山をこれからも大切に守っていきたいと考えています。気持ちよく体を動かせて仲間や子どもたちと触れ合えるのが楽しい、これから一緒に活動する人も募集していると話していました。
次回10月11日からのチャンネル四日市は火災調査と防火チェックをお送りします。次回もお楽しみに。チャンネル四日市は YouTube を利用して市のホームページからも動画配信しています。過去に放送した番組も見ることができますよ。ぜひご覧ください。